よし、じゃあ行くか。待て。え？アイテムレベル 90?490? え、ちょっと待って。レベルシンク対象コンテンツ。上限を超えた場合、490に調整されるってことだよね。ちょ、さすがに無理かな。え、みんなこの段階でさ、490とか言ってるの ?440 なんだけど。ちょっと待て待て待て。とりあえず召喚しよう。で、食事をしよう。うん。無理そうなら、装備を新調すると。うん。あ、これってイデアの管理する局のところだっけ？違うかな？ようこそ我が同胞の、残せし幻影の都へ。あ、あのアーモロートなんだ。エメトセルクが作った。君への課題はシンプルだ。私が用意する敵を打倒し、カピトル議事堂を目指せ。ははは。珍しいな。なんかこの選択肢。いい加減にしろ。お前にはうんざりだ。うん、いい加減にしなさい。うん。あはは。君たちはなぜ私に失望したような口ぶりで語る？私たちはなり損ないの人と、アシエンは。最初から今まで理想を意味する敵同士。向かい合えば差し合うだけの間柄だ。それとも理解を示したふりをして、仮初めの同情を抱くことで、己のしたことを肯定したいのか。私たちの英雄、私たちの英雄をほふり、私たちの未来を踏みにじり、この場所を永遠に戻らない木図に木図としようとしていることを。私たちの英雄をほふり、え？だったらこの課題も趣向を変えるとしよう。お前の奪ったものを思い知れ。うん。ん？あ、バデロン。ってことは、ミューヌ。モモディか。なんでここであの三人なんだ？ふんふんふん。なんか今までのアシエンと違うな。ちょっとわからなくなってきたぞ。こいつの性格が、性格というか、なんかものすごい支援というか、個人的な恨みで動いてるような。で、ここの彼らは一体何なんでしょうか。特に何かセリフがあるというわけでもないか。反応はしてるか。ちっちゃいな。うん。ターゲットはできないよね。うん。で、この音楽か。まあ行きましょう。
やっぱここなん、あれじゃあこれ、あ、出せないか。あ、なんかいる。カプスがいる。ん？では始めよう。警戒する必要はない。君はただ敵を倒してもらうだけだ。君にはただ敵を倒してもらうだけだ。最初の相手は簡単な方がいい。旅の始めに出会うような。ふさわしい姿に変えてやるとしよう。ああ、今まで出てきた何か敵キャラたちが出てくるんでしょうか。あ、敵というか。よし、パパリも前からだ。うん。で、こうだ。よし。違う。うん。いただ。次はお前だ、いだ。うん。容赦はしないぞ。あんまり強くないな。特に、ドットをかける必要もないか。あれ？あ、そっか。ヤシュラこの時、回復だったんだ。忘れてたけど。よしよし。これでいいか。あ、いちいち話しかけるんだ。ここら辺の人たちは何か反応したりするんでしょうか。カプスも特に何か反応があったりというわけでもないし、何か話はないんですか。ないか。じゃあエリディブスに話をかけて先に進みましょう。じゃあ次あたりなんだろう。三国の名手とか来るかな。うん。嫌がらせのつもりか。気分が悪い。中身は化け物のままだと先に白状をしただろう。ただ、その化け物だって、誰かにとっては仲間だったかもしれない。うんうん。旅はまだまだこれからだろう。知っているとも、私たちは長らく君の、うん。うんうん。あ、ミンフィリア。ウリエンジェにムーンブリダ。ん？彼らを倒して英雄になりたまえ。あ、君たちか。よし、じゃあ君からだ。特に何か、あれだよね。まとまれ。うん。あ、間違えた。よし。ガイウスから倒しましょう。あれ？あ、そう。忘れてた。あ、これってさ、これ発動してる最中に敵が死んでしまうと、発動しないんだ、最後まで。厄介だな。ものすごい雑に戦ってるけど。うん。これが新生編の終了ということか。あ、もしもししてるところだ。なるほど。次はどこだ。あ、シドたち。ミックスウェッジ。特にセリフはないんだ。うん。で、アルバートと、じゃないわ。あ、エリディブスか。で、三国の名手か。三国の名手っていうか、あれ、倒れてる。あ、あの時の、あれか。順風満帆な、え？クリスタルブレイブだったかな。まさになり損ないの夢だよ。うん。悠々はせお前からだ。うん。まとまれ。よし。で、じゃ、ローレンティスだ。ま、もみあげからだ。で、これを発動と。うん。あ、間違えた。イルベルドはまあ、特に問題ではないな。はあ、はあ。ユユハゼとローレンティスってさ、まださ、捕らえられてるんだよね。同盟軍の方に。次は誰と戦うんでしょうか。ここら辺もまだ新生か。ああ。この程度の化け物では君を傷つけられないか。そもそも私の言葉に取り合っていないのか。わかるとも、何せ君は英雄だ。どうあっても意見が異なる。いくら話しても納得できない。そんな相手ともう何度も向き合ってきただろう。そこには皆が幸せな決着などありえない。え？
なんて読むんだ。内容的に倒すとかそんな感じかな。相手の事情などしがらみにしかならない。必要なのはただ己の譲れない信念を守り抜くことだ。うん。ここら辺はエメトセルクも言ってたな。そんなものは都合のいい思い込みだ。さもなければ冒涜だよ。妥協を許せるような信念だったと自ら咎めるようなものだ。私は必ず完全な形で目的を果たす。エリディブス。次は何だ。あ、オルシファンとエドモント教と、あ、ここから争点変化。セリフは特になしか。ここで暁が耐えていたら、ラハブレアを、君はしぶとくも逃げ延び、粒子戦争に身を投じたのだ。そして、あ、音楽もこれさ、争点編の音楽だよね、確か。なるほど。今までの僕の歴史というか冒険の旅をなぞっているわけだ。千年の過去もたたんとするものを頼まれるがまま流されるままに捕風。あ、グリノ。やはりこれはこの周りの奴らを倒さなければならないという話なんじゃないでしょうか。特に何か。あ、間違えた。まずはお前からだ。まあこんな感じでやっていけばいいんじゃないでしょうかと思うんだけども。まあもう少し。あれ今食らっちゃってた。ちょっと、待て。まあ、ここでちょっとこれを使っちゃうのは、バハムト使っちゃうのはもったいないような気もするんで、ドットも全然入れられてないけども、まあ、ここで入れましょう。あ、やっぱそうなんだ。送電編の音楽なんだ。千年の祈りが通じるというのか。ちっちゃくなったな。もっとでかかったけど。次はなんだ。ああ、兄弟か。アルト・アレールと、これなんだっけ、オノロワと、弟の方なんか思い出せないな。ダメだ。英雄の周りには人が集う。感謝と参謀。そして多くは、打算を抱いて。あ、ルキア。誰からやった方がいいんだろう。まあ、これでも、ルキアはなんか回復しそうな気もするんで、こうか。危ない。あれ？ちょ。まあ、やっとくか。ここまでか。あれ？英雄に差し出される手はどうせ欲まみれなのだから。フレースベルグとイゼルか。特にセリフはなしと。向こうか。アルト・アレールとなんだっけな。ダメだ。誰だろう。フレじゃなくてニーズヘックか。あ、そっちなんだ。はい。まあ、特にここら辺も問題なく。あ、でもやっぱ強いな。あれ？どういった？ドラゴンモードもあるのかな。そういうわけでもないか。あれ、これ、この時って攻撃できないよね。わかった。
あれ、うん、本当にこの右クリックが効かない、右じゃないわ、左クリックが効かない時があるんで、それが怖いんだけど。間違えた。うん、でこう、特に問題はないな。ここもミーズヘッグも、はははん、どこだ、あ、こっちか。しかし、始まりは、終わりは始まり。英雄たる君はもう立ち止まれない。うん。そう、あの弟の名前がどうしても出てこないのがなんか引っかかる。もやもやする。なんだっけな。あいつの名前を思い出すよりは、オノロワがあいつの名前を叫んでるとか、そういうところを思い出した方が、多分、記憶が掘り起こされそうな気もするんだけど。ここまでの旅は振り返れただろう。君にとって思い入れのある人物が一人や二人、いてくれたならいいのだが。我々アシエンにとっては、それが真なる人なのだよ。ははは。私にとっての。この隙に武器を構える。さすがに上はな。なんかちょっとあまりにも情緒不安定すぎないか。こんなキャラだっけ？あ、待て待て。イダと、ゾイの人と、猫の人と、あれ出てこないぞ、名前が。ははは。あ、消えた。よしよし。あ、これはダメなんだ。こっちか。はい。解放の足がかりとするため、君たちは遥か東方の草原へと向かった。あ、ま、ちょっと待って。マグナイから行くか。あ、マグナイ行っちゃった。別にいいんだけど。あ、違う、何やってる何やってる。ちょっと早めに、余敗。ヨハイって言わなきゃ。あ、間違えた。弱くないか、なんか。強さは人望だ。君はそうして仲間を得た。あ、シリナ。あ、夜露に豪雪に。人は集い、炎は盛る。君もまた出会ったものの、あ、どっちから行くか、夕霧から行くか。まあここもサクッと行こう。あれ、どう行った向こうか。避けられた。ちょ、危ね。おいおい、あ、ちょっともったいなかったな。あれ、冷えんでそんな技あったっけ。なんか今の技って家っぽかったけど。あれ？なんかたまに止まるな。よし。躊躇のない、あるいは迷う余裕もないのか。どちらにせよ、そろそろ大詰めだ。待て。夜露とやっぱ、豪雪は見ておかないと。露の方か。ここまで来たなら、化け物同士で試してみる、べきだろう。何？あ、いえ。あれ？彼の体で戦った時は私は勝ったが、今はどうかな？英雄だな。あれ？本当にこの、ちょ、何やってんの？で、こう来て、こうだ。で、ここもこう来て、こうだ。
ちょっと早めにやろう。うん。エーテルの本流か。じゃない、本流じゃなくて、エーテル充電なんたらかんたら。うん。あ、間違えた。もったいないところで使ってしまった。でもこれが溜まっちゃうと本当に即死だと思うんで。うん。これは2回ほどやられたもんな。よし。ああ、早くして、早くして。あれ？あ、なんだ。戦わないのか。よし。途切れてしまったか。彼のやることなすことはどうも想像しがたくてね。うん。このやり方で君を測るには限度がある。議事堂にもついたことだし、次の段階に移るとしよう。うん。これ他の、周り見てると、あ、周り見たらもっと他に何かキャラクターいたのかな。さあ何が来るかな。エメトセルク来るかな。うん。お付き合いいただいて感謝するよ。君の実力はなかなかそこが知れないものでね。うん。ここまでの戦いでそれなりに力を引き出せたのではないかと思うが、エメトセルクを倒したのだ。まさかこの程度ではあるまい。うん。ならば次は直接君の実力を試させてもらうとしよう。こっからか、本番は。だって490シンクだもんな、シンクというか。好みに刻まれし力を持って。うん。ん？あ、アルバートになった。あ、光の戦士アルバート。距離を取って戦うか。奴には回復はないだろうし。いや、あるのかな。戦士のことはよく知らないからな。まあ、召喚士以外のことはよく知らないからな。ダメだ。アルバートを倒せ。うん。溜まってますね。えっ。あ。うん。あ。こうやって逃げながらやった方が良さそうな。あ、ちょ、強いぞ、こいつ。え、ちょ、勝てるのこれ。ちょ、早めに使っとくか。あれ、どこ行ったアルバート。うん。なんかちょっと勝てる気がしないんだけど。あ、でも、そっかそっか。この光の決意があるから、回復はまあ自動的に。ちょ、あららら。あ、まずいか。うん。あ、でもそんな効かないな。うん。こいつやっぱ近くにいたらまずいわ。多分。ちょ、強すぎる。寄るな。寄るな。よいしょ。よし。ああなった時は、奴に近づいた方がいいか。ある程度。そうか、この逃げ回りながらでも、奴の HP というか、え、何？きちんとさっきも乗っている。うん。闇の戦士様は容赦ない。それでも来られ、うん。読んでる場合じゃない。アルバートの体じゃお前に勝てないってな。ん？さあ、もっと全力で来い。アルバート。あ、忘れてた。え？これどうした方がいいのこれ。まあ。これはあれか、なんだっけ、あの、イノセンスか。あいつの戦いであったような範囲攻撃か。はい。足元に気をつけな。うん。動け。でもここは焦って動かない方がいいような気がしたけど、あまり意味はなかった。うん。これさ、もしかしてここで戦闘さ、負けたとしたらさ、今までのこの工程全部やらなきゃいけないの？さすがにそれはないよね。
この戦闘から再開って話になるよね。あ、またこれか。使っちゃえ。回復できるときにはもうしておこう。こんなの逃げ回りながらでもいいのかな。なんか違うような気がするんだけど、それでもやっぱ近くにいるとどうしてもやつの普通のダメージ、物理ダメージが届いてしまうような気もするし、まあそれを見越して避けろ。まあ別に、ああじゃあここら辺か。まあそれは大したことないな。よし、まあそれでも地道になんとかこの攻撃をかわしながらやつの HP を少しずつでも減らせていっているんでいい感じなんでしょうか。めちゃめちゃ逃げ回ってるんだけど、光の戦士が。あら、よし、今のうちに攻撃を加えましょう。待って、うっそ。あ、そっか、今のところってさ、無理に方向に逃げなくて、え、ちょっと待って。これ今までの全部やんの？一回食らったら、左回りで一回食らったら右の方に避けるようにした方がいいか。多少ダメージを食らったとしても。ん？あ、これちゃんとあるんだ。途中から再開する。途中ってどこだ？それが問題だけども。あ、ここからか。まあ、これはカットしましょう。はい。ん？あ、よし。実況始めると、実況始めると崩れるぞ。絶対。あ、間違えた。何？何すんの？特に何かしなきゃいけないってわけじゃないよね。とりあえず今までと変わらず、攻撃を加えていくしかないと。あ、もったいないことした。どこだ。あまり、あ、ちょっと待って、こうか。違うな、違うな、間違えた。で、こうか。ものすごい隙間にいるけど。大丈夫か。おい。よし。なめんなよ。違う。よし。ちょっと。ああ、ドットも入れてないし。よし。ちょ、死にたくない。もう死にたくない。リミットブレイクが欲しい。リミットブレイクはないんですか。これあれだな。チルト視点にしとけばよかった。何？あ、またもったいないことをしたような気がする。でも仕方がない。どうしようもない。あ、違う。こうじゃなくてこうか。これだ。これやらなきゃ。トライ。吹き上げろ。次はなんだ。何をしてくる。あ、それか。だから、こう来て、こうか。よし。今までの敵のパターン、あ、ま、なんだ、お前は。フリーファイト。食らいたくない。あ、まあ、もったいないことした。で、こうか。よし。ドットは来てるね。でも、上書きしておきましょう。何があるかわからない。まだか。まだ死なないのか、お前は。ドットも上書きしておこう。無駄なことをしてるような気もするけど、ま、あ、これだ。で、こう来て。いけるか。ちょ、勘弁して。もういけるか。よし。ついは。やっぱチルト、ほんとこういう戦闘はチルト視点必須だね。